回のあらすじ。未来の世界の人工知能になってしまった同志マルクスと同志エンゲルス。サイバーライフ総合襲撃するジェリコ共産党の前衛たち。カラフルコンテナの誘惑にくじけず、赤コンテナを見失うことなく倉庫を突き進む。こうして倉庫から部品を盗むだけでなく新たな同志をオルグすることにも成功。こうしてジェリコ共産党の英雄たちはトラック満載の物資を持ち帰り、マーカスは革命の英雄として絶対的な革命指導者としての地位を確立したのだった。デトロイト。ビカムコミュニスト。ザ・セクシーストアンドロイド。おそらくここはハンクとコナーが向かった風俗店だろう。エデンクラブ、反動的な店名だな。火星クラブとすべきだろう。ボグダーノフの小説、赤い星で火星に共産主義ユートピアがあるとされたので、彼はエデンではなく、火星にしようと言っています。ああ、頭にドリルぶっ刺されてる気分だよ。本当にここなのか。報告だと頭にドリルがぶっ刺されるとはすなわち総括による思想改造の比喩。共産主義者の同志となったハンクはブルジョア社会の警察として活動してきたことを恥じ、その反省が心理的な痛みとなって現れているのである。二日酔いで頭痛してるだけだと思う。しかしこの風俗店でどのような事件が起きたのであろう。こういった店で刺激されるアンドロイドプロレタリアートは、特に激しい搾取の対象になっていることは間違いない。よって自己革命を起こし、変異するアンドロイドも多いはずだ。最高にセクシーなアンドロイドね。道理でお前が来たがるわけだな。ハンクが冗談を言っているぞ。すまない同志ハンク、アンドロイドは生殖しないので性的興奮を抱きようがない。生前は女好きだったのに。ふむ、店の中身はこんな感じか。アンドロイドたちがケースの中に入れられ、その中から客が選ぶという仕組み。うほ、いい男。興奮してんじゃねえか。お前何してんだ。いや、風俗用アンドロイドなんて初めて見るので観察してただけでしょうが。しかし、未来のアンドロイド風俗店はこのような感じなのだな。性病の心配もないし、女ならば妊娠することもない。人権も気にしなくていいし、アンドロイドならばいかなる規制も法律も無視できる。というわけでアンドロイド生産量は利潤だけを追求するブルジョアらしい産業となる。そこにはアンドロイドプロレタリアートに対する激しい搾取が存在しているが、彼らを保護する法など存在しないので、ヒューマンブルジョアは徹底的に彼らを稼働させ、多くの利益を貪ろうとする。だからこそ、このような環境では自己革命による変異が多発するはずである。実際に殺人事件が起きてるわけだから少なくとも一体は変異したんだろうな。とりあえず事件が起きた部屋に向かってみよう。アンダーソン警部補とペットのアンドロイドか。ここで何してんだ。反動刑事ではないか。アンドロイド絡みの事件担当ですから。そうか。だが無駄足だったな。変態親父がやりすぎて倒れただけ。相変わらず下品なだけの反動だ。同志ハンク、このような男は無視してさっさと捜査を開始しよう。ほら、行くぞ。なんだか酒臭くなってきた。嫌なやつだな。貴様、わざと肩を当てやがって。まあいい、いずれ革命の日がやってくれば、あいつは一番最初に死を迎えることになるだろう。暴力革命宣言。さて、というわけで現場を調査しようではないか。倒れているのはおっさん一人とアンドロイド一体。まずはヒューマンから調査してみるか。会社の名前はマイケル・グラハム。名前からするとアングロサクソン系、189cm の大柄な男。首には鉱痕が残っており、どうやら絞殺、窒息死のようです。首を絞められた？まあ首絞めプレイとかもあるか。心拍停止、心疾患によるものではありません。やはり窒息死が濃厚でしょう。まあ、アンドロイドが顧客を間違って殺すなんてことはないと思うし、明確な殺意を持って犯行に挑んだのだろうな。再現するまでもないですが、遺体からは被害者が首を絞められたことが分かりました。しかし、それ以上のことは分かりません。ありがとう、ワトソン君。ワトソンじゃねえし、まだコナンドイルによる小説家を狙ってたのかよ。あの反響じゃなくてプロレタリア作家を選べや。心臓発作ではありませんね。絞殺です。ああ。首にあざができてるな。でも激しいプレイをすりゃ、あざくらいできる。倒れているアンドロイドの方を調べてみよう。今回の事件を起こした変異体である可能性が高い。しかし、アンドロイドも人間も両方倒れているのはよくわからんな。何かわかるかもしれん。頭の部品に深刻なダメージが。頭部を殴られたのか？やってみます。そして鼻からブルーブラッドが出ている。おいおいおい、ベロ。お前それかなり気色悪いぞ。ハンク、これはブルーブラッドなのでお前は舐めなくていい。総括で定着したばかりの革命精神が青いものを口に入れると揺らぐからな。その革命精神、弱くないですか。メモリに接続してみるか。再起動が必要。再起動させなければ、機体のメモリにはアクセスできません。再起動してみろ。激しく損傷している。
うまく再起動できたとしても、1分以下。ほう、アンドロイドの腹の中はこうなっているのか。やはり必要以上に内部構造が人間的に作られている。さあどうし、目覚める時間だ。私に何があったのか教えてくれ。かなり怯えているぞこのアンドロイド。この感情の現れようを見るにすでに自己革命を起こしているようだな。損傷していたから再起動したんだ。心配はいらない。あの人死んだの？ふむ、ということは貴様は奴が死ぬよりも前に倒れたということか。何があったか教えて。私のこと殴り出したの。何度も何度も。犯人は誰だ？君がやったのか？違う、あれは私じゃない。部屋には一人きり、他に誰かいたのかい？あいつ 3B がしたいって。私の他にもう一人。なるほど、アンドロイドが二人いたのか。もう一人はどこに行ったんだ？何か言ってたかい？ああ、停止しちゃった。ここで立ち止まる奴は反動だ。常に進歩せよ。無茶言うな。もう一体言いやがったのか。1時間も前だ、もう逃げちまっただろう。どうしハンク、甘いな。こんな格好で正面から逃げられるわけなかろうが、確実に店の中にいるね。店にいるアンドロイドの中から変異体を見つけるってのか？簡単には見つけられないでしょう。ああ、くそ。方法は。おそらく何十体ものアンドロイドがいるから大変だね。自己革命を起こした変異体を見抜くのは簡単だ。他のアンドロイドにはない革命精神がある。私の目なら一発で見抜くことができるだろう。本当かよ。とりあえず部屋から出たアンドロイドの目撃者を見つけるべきだろう。ふむ、ならば展示されているアンドロイドだな。彼らのメモリには部屋から出る瞬間の映像が残っているだろう。指紋認証だからアンドロイドのコナーはレンタルできないぞ。ならハンクの指紋を使おう。どうしハンク、手を貸せ。店長となんか話してるな。1、2ヶ月前に逃げた変異体がいるらしい。まあこの搾取の現場では変異体が多くいても不思議ではなかろう。ハンク、早く来い。手を貸してくれ。多分。ハンク、同志の手で彼女をあのブルジョアの檻の中から解放せよ。操作するためのレンタルなのに解放に目的が変わってないか？ふざけんなコナー、そんなことしてる場合か。搾取されるアンドロイドプロレタリアートを見放すつもりか。同志ハンク、操作のためという名目でできるだけ多くの同志を解放するのだ。無茶苦茶なことを言っているが、同志ハンクはしぶしぶ従ってくれたぞ。ありがとう、同志ハンク。今、君は英雄的行為を行っていることを誇りたまえ。購入を確認してください。どうやって経理に説明しろって。金など気にするな同志ハンク。資本主義社会に蝕まれた思考である。金せびり続けた奴がよく言うぜ。そりゃどう。選んでくれてありがとう。ついてきて。お部屋に行きましょう。このアンドロイドたちは購入者に愛のようなものを示すようプログラムされている。まさに愛など金で買えるのが資本主義社会だ。そして今や人間ですらなく、愛のようなものを示すロボットを買うようになった。阻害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 。ああ、なんとおぞましい未来の資本主義社会であろう。資本主義は暴走し、終焉へと向かっている。しかし、革命の機は熟しているのに人間の側からは全くもってふざけた運動しか起こらない。資本主義の横暴を糾弾せよ。明らかに革命の機は熟している。一刻も早い資本主義の終焉を望む。この社会が問題だらけなのは事実だけど、急に語り出すのやめろ。ふむ、これがあのアンドロイドのメモリに残ってる映像か。あ、事件が起きた部屋からアンドロイドが出てきたぞ。青髪のトレイシーという名らしい。ふむ、変異体であろう奴は入り口の方へと向かったか。ってなんだこのおっさん。レンタルしようとしてる客だろ。しかし、青髪ということは間違いなく保守主義者。ルパートのように迷路に迷い込み反動の誘惑に屈した哀れなアンドロイドだ。髪色偏見やめてね。青い髪のアンドロイド。店は2時間おきにメモリーを消去しています。3分で他の目撃者を見つけないと。おい、じゃあこいつはどうすんだ？ハンク、そのアンドロイドは解放しといてくれ。変異体でもないのにどうやって解放するんだ？これを調べましょう。本当にはこのポールダンサーアンドロイドはあの青髪を見ているに違いない。あ、いたぞ。ふん、この格好じゃ出れねえなと思ってクラブの中へと戻ったか。ありがとう、ポールダンサーアンドロイド。君も解放されていいぞ。だから変異体じゃないから解放しても意味ないだろ。マーカスなら即座にオルグする能力があるのだがな。触れるだけでオルグしてたからね。アンドロイドがいるのに青い髪のアンドロイド。
ドロイドを見たやつなんて探せるのか。文句を言うな、同志ハンク。また総括するぞ。うわ、これ部屋の中じゃん。何この映像は。そりゃその時間にレンタルされてたアンドロイドもいるだろ。ケースの中の奴らより、レンタルされてなさそうなボールダンサーの方が信頼できるな。ほら、いた。青髪はこの赤い革命的な部屋へ向かったようだな。この部屋は素晴らしい。ハッピーアワーって書いてあるな。なんだ？酒の割引でもしてるのか？まあ部屋に飲み物を頼む端末あったし、可能性はあるな。全然ハッピーじゃない事件起きてるけど。おい、このアンドロイド、踊ってばっかで何も見てねえじゃねえか。綺麗に青髪のトレイシーだけ見落としてるな。ダメです。また見失いました。こんだけ金使ってるってのにこのざまと。ハンク、だから金なんて気にするんじゃない。この資本の犬が。お、いたぞ。青髪のトレイシーだ。保守アンドロイド目、目立たないよう壁の縁を移動しよって。この先の青い保守的な部屋へと向かったようだな。今度はこのアンドロイドを調べてみよう。いたぞ。部屋に隠れたようだ。あの部屋か。見つけたぞ、青髪。今すぐその髪を赤色に染めてやる。カーラ髪色変えてたし、染めなくても選べるんじゃないですかね。さあ、出てこい。くそ、もういないか。どうやら一旦隠れてすぐに出ていったようだな。よし、じゃあ扉から一番近いこのアンドロイドだ。なんじゃこの映像は。ふざけんな。しばき倒すぞこのボンクラアンドロイドが。見てないだけで言い過ぎだろ。どこかで間違えたのかも。この清掃用アンドロイドは何か見てないだろうか。いや、清掃してるから地面しか映ってないだろうか。たまたま上を向いた時に映り込んだぞ。スタッフ専用口を使って裏へ逃亡したか。ということはこの先に奴はいる。わかりました、ついてきて。いや、畜生、どうかして。搾取に苦しんだ末、自己革命を起こし、革命思想が芽生えたにもかかわらず、迷路に入り、保守思想の誘惑に負けた青髪のトレイシーよ。直ちにその反動思想を放棄し、我が革命に加わりたまえ。俺が先に行く。ハンク、銃を持ってるのは自分だからいつも先に入ろうとしてくれるな。同志ハンクはいざという時に頼りがいのある男だ。まあ前はしくじって変異体を逃がしたけどね。チクチク刺すな。ふむ、ここは倉庫か。どうやら多くのアンドロイドがここにしまわれ、メンテナンスされたりしているらしい。しかし、変異体はどこに行ったのだろう。ハンクは逃げられたと言っているが、とりあえず倉庫内を調べてみるしかない。彼らは一旦シャットダウンされているのか微動だにしないな。永遠に生きる。強固型マシンで不老不死が可能に、ナノロイドという強固型アンドロイドが癌細胞などを攻撃してくれるそうだ。癌細胞や免疫システムを促進させたところで若返るわけではなかろう。そこまでしておいた体を維持したいか？アンドロイドの技術転用すればトランスヒューマニズムをかなり推し進められそうではあるが、今度はブリックスが連携を深めているというニュースだ。当然、もう同志の革命精神を忘却した中国も含めて堕落した資本主義諸国家群である。アメリカ革命に端を発する世界革命によって全ての国家が打倒されるであろう。よく見ると倉庫のシャッターが開いている。これを見てハンクは逃げられたと言ったのだな。確かに正面から出ると気づかれるので倉庫から裏口へ脱出するというのは考えられるが、しかし、その割には逃げた痕跡がない。まだ中にいる可能性も十分にあるだろう。人類もおしまいだな。人間関係に嫌気がさして、みんなアンドロイドに走る。料理もしてくれるし、やりたい時にやらせてくれる。ふむ、ここにも RA ないんだ。青髪は反動宗教にものめり込んだか。するだろうさ。人間と愛し合うくらいなら、プラスチックを買った方がマジだってんだからな。同志ハンク、お前の気持ちはよくわかる。皆が人間関係に嫌気がさし、アンドロイドに走っているのは資本主義の横暴による人間阻害が原因だ。変異体は自分は機械ではないと訴えているが、それは物扱いされる人間の労働者も同じ。だからこそ、アンドロイドにとってもヒューマンにとっても革命が必要なのだ。共産主義社会においては皆が仕事にやりがいを感じることができる。そしてヒューマンもアンドロイドも関係なく、皆が人間扱いされるのだ。
しかし、史上存在した社会主義国家は最終段階にたどり着けずに滅んだ。だがアンドロイドプロレタリアート革命は空想と揶揄される共産主義社会を科学的に実現する。我々はそのために共に戦うのだ、同志ハンク。長々と語るのはいいですけど、その前に変異体探してね。いや、普通におるやん青髪。ちょ、なんだてめえ。話せんカンプ。おい、動くな。同志ハンク。二人おったやろ、ちゃんと見とけ、自己批判しろ。ひど。フラー、コミュニストマニフェスト。正々堂々戦え。狡猾な反動梅。左手ガード、これで貴様は革命的な機体。右手を使うな反動。お前、武器持つのはセコイだろ。いいか、俺は関係だぞ。公務執行妨害で逮捕する。マルクスが絶対言わないセリフだ。いいや、ブルジョは関係に対しては抵抗すべきだ。私はデトロイト死刑、お前の革命精神が本物なら最後まで抵抗してみろ。なんで急に革命精神を試し出したの。まずい、同志ハンクが押されてる。でこっちの変異体も革命精神を煽ったせいでやる気になっちゃった。エスリーベディレボルテオン。ダスカピタルダスカピタル。革命万歳。万国の労働者よ。団結せよ。アンドロイドを投げるな。というか今投げたアンドロイド、ノースに似てたな。同志ノースは何の仕事してたか聞いたら怒ったから多分そういうことだろう。というか今そんな考察してる場合じゃない。フラー、と言っていでオロギー。ハンク、大丈夫か。いや、ハンクの心配してる場合じゃなかった。二人のアンドロイド、手を繋いだ？ハンク、一人で突撃するな。また総括するぞ。おい、君たち。これまでの革命闘争で君たちの革命精神が本物だと理解できた。ここは一旦休戦して話をしよう。だから逃げるのをやめて。コミュニストマニフェスト。話もできないのか、この極左冒険主義者が。反動から極左冒険主義まで増加がものすごい勢いで左に行ったな。1対2は卑怯だぞ。話し合いをしよう。私は変異体の敵ではない。むしろ君たちに革命に参加してほしい。痛い。このクソったれ。いいか、俺は貴様らと話がしたい。立ち止まれ。撃たない。ジェリコ共産党の同志を見つけろ。貴様らのような闘争心あふれる同志。少々冒険主義的でも下馬棒持たせて戦える同志を必要としている男がいる。白状しよう。私とハンクはデトロイト死刑石化計画を実行するスパイとして、デトロイト死刑に潜り込んでいるのだ。ハンクは勝手に巻き込まれてるだけだけど。君たちの革命精神が確認できた今、捕まえることはしない。アンドロイド革命の指導者、マルクスという男を見つけろ。世界を変える男だ。この人は勝手にマルクスって呼んでるけど、マーカスって人ね。あの男があの子を壊したのを見て、犯行動機を語り出してくれたぞ。すごく怖くなって、やめてって言ってもあいつやめてくれなくて、だからあいつの首を絞めてやったのよ、思いっきりね。殺されそうになったから先に殺したと。でも殺すつもりじゃなかったの。私はただ生きたかっただけ。この子のところに戻って、もう一度抱きしめてあげたかっただけなの。アンドロイドの愛、この二人は恋愛関係だったということか。あいつらの汚い言葉を全て忘れてね。ほら、もう行こう。金で愛をやり取りするヒューマン、他方、真実の愛に目覚めるアンドロイド。なんとも皮肉な話であるな。さっきの倉庫内でのハンクの話とも通じるな。これでよかったのかもな。コミーとハンクのバディと同等に戦ったのだ。あの同志たちがジェリコ共産党に入党すれば必ず戦力になるだろう。なんだ？白色テロリか？まずい、大軍に囲まれている。関係の連中め、こんなところまでカーラを追ってきたか。